してる回かなっていう感じがしますよね。ここは空振り三振に切りました。いいコース角度に決まりました。153キロ直球、見逃しの三振。変化球で抜いて三振。自身最後は変わりません。ここも追い込んだ。8つ目だ。奪三振。階段を一歩ずつ登ってきたこの正面か。5者連続三振。